これらの点をご理解の上動画をご視聴ください。二子玉川、その口、鷺沼、玉プラーザ、さざみ野、青葉台、長津田、南町田グランベリーパークでございます。1番線到着の電車は急行中央臨海行きです。1番線到着の電車は急行の中央臨海行きです。次は三軒茶屋に停まります。池尻を走ります。止まりません。ご注意ください。渋谷ですげえマジでそういう信号が変わり次第の発車です。ご乗車になりましてお待ちください。電源として急行長津田行き扉が閉まります。これからのご乗車はおやめください。乗り物を体強くお付きください。閉まります。この電車は途中、二子玉川、鷺沼と終点の長津田で各駅停車にお乗り換えいただける予定となっております。また、ダイヤが本日乱れておりますので、変更となる場合がございます。また、車内アナウンス等でお伝えをさせていただきます。左側のドアが開きます。降りられるお客様にご協力をお願いいたします。
列車に特急が発生しています。また、この駅をもちまして、この電車が行き先を長下駅とさせていただいております。この電車は急行の長下駅です。電車を到着長引きました。遅れまして申し訳ございません。まもなく二子玉川で大井町線はお乗り換えです。自由が丘大井町方面をご利用のお客様は3番線へお回りください。出口は右側です。二子玉川の次は序の口に停まります。途中の二子新地中継ぎは止まりません。後から参ります各駅停車長下行きにお乗り換えいただけます。この先滝沼と終点の長下でも各駅停車にお乗り換えいただけます。右側のドアが開きます。ドア付近お立ちのお客様、降りられるお客様にご協力をお願いいたします。またお降りの際は傘などお忘れ物なさいませんようご注意ください。Wait.
いたします。閉まるドアにご注意ください。発車しますと揺れますのでご注意ください。この電車は急行長津田行きです。次は溝の口に停まります。まもなく溝の口です。JR 南武線はお乗り換えです。同じく右側のドアが開きます。お降りの際は足元にご注意ください。溝の口の次は鷺沼に停まります。途中の梶ヶ谷、宮崎台、宮前平には停まりません。ドアが閉まります。閉まるドアにご注意ください。お荷物をこれから強くお引きください。ドアが閉まります。長津田駅です。次は鷺沼に停まります。お客様にお知らせをいたします。本日東京メトロ阪東本線内清澄白河駅におきましてご案内のご乗車をさせていたしました。
が乱れて運転をいたしております。電車の到着並びに発車遅れまして申し訳ございません。まもなく鰺沼です。出口は左側です。各駅電車長久行きにお乗り換えいただけます。この先終点の長久では各駅停車にお乗り換えいただけます。お降りの際は傘などお忘れ物をなさいませんようご注意ください。この電車は急行長久行きです。まもなく多摩プラザです。まもなく多摩プラザです。多摩プラザに到着です。多摩プラザに到着です。閉まるようにご注意ください。まもなくあざみ野です。まもなくあざみ野です。
横浜市営地下鉄線はお乗り換えです。あざみ野の次は青葉台に停まります。途中の江田、市ヶ尾、藤ヶ丘には停まりません。青葉台に停まります。次は長下終点です。途中の棚には止まりません。青葉台に到着です。青葉台に到着です。急行長下行きです。発車いたします。閉まるドアにご注意ください。閉まるドアにご注意ください。
はこの電車の終点長下です。この先揺れますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございました。まもなくこの電車の終点長下です。子どもの国線 JR 横浜線はお乗り換えです。4番線の到着出口は左側です。4番線の到着出口は左側です。各駅停車中央林間行きにお乗り換えいただけます。各駅停車中央林間行きをご利用のお客様はお隣3番線に停車中の電車をご利用ください。お忘れ物をなさいませんようお手回り品をお確かめの上ご注意お降りください。お降りの際は足元にご注意ください。また傘などお忘れ物をなさいませんようお手回り品をお確かめの上お降りください。本日も東急田園都市線をご利用くださいましてありがとうございました。終点長下に到着です。ご乗車ありがとうございます。はい、電車動きまーす。はい。それじゃあ最後まで頑張って。電車